大会ではランナーの救護を行う AED 隊が組織され、学生ボランティアも研修を重ねています。AED 使うっていうのは命に関わることなんで、焦らずできるかとか、実際にどれぐらいの強さでやるかっていうのをちゃんと学べればいいなと思います。ゼミの活動としてやってるんですけど、私自身去年も金沢マラソンのボランティアで参加したので、ランナーさんとすごく近くで接することができたので、スポーツの凄さとかランナーさんの今までの努力の感じがすごい伝わってきました。 AED として参加するんですけど、大会の皆さんのサポートに少しでもなれるように力いっぱい頑張りたいと思います。